さあ今週も始まりましたザヒット伊勢部公彦です。よろしくお願いします。そしてリモート解説は福本さんでございます。はい、よろしくお願いします。お願いします。さて今回は恵美子ちゃんでございます。もう番組ではおなじみですね、福島直子ちゃんとですね、和歌山県紀の川で初夏のリバーバッシングダンス、はい、はい、あの福島さんは和歌山県在住で、はい、紀の川はホームグラウンドですよね。はい、いわゆるスーパーロコというやつです、ね、もう紀の川のことならもう上流から下流から全てお任せです。さあ今回もですね、もう知り尽くした男がどのような釣りをするのか VTR どうぞ。今回は和歌山県紀の川にやってきました。ご一緒していただくのは福島直樹さんです。前回福島さんとご一緒した時はもう非常に悔しい思いをしたので、今日は思う存分楽しんで帰れたらいいなと思います。あ、いらっしゃいました。おはようございます。おはようございます。今日は朝から暑いですね。暑いですね。頑張りましょう。頑張りましょう。前回ご一緒させていただいた時は、はい、ね、もう冬で2月で、はい、すごく厳しい状況でしたが、今の紀の川の状況はスポーニングがほぼ終盤になってきたような状況で、そのスポーニング終わった魚が今度体力をつけるために積極的に餌を求めて捕食するといった感じの状況になるんじゃないかなという、はいはい、ことを期待してるんですけど、はい、ただ今日かなり天気が良くて、はい、風もない予報なので、結構タフになるんじゃないかなと予想しています。はい、まあ、今日は前回のリベンジをできたらいいなと思うので、はい、今日も一日よろしくお願いします。よろしくお願いします。なんか今日だいぶ濁ってる感じするんですけど。そうですね、はい、これ田植えが始まってるんで、その濁りが入ってます。結構強烈に入ってます。あ、でもどうにもできないですもんね。釣るしかないですね、はい、釣りましょう。はい、一箇所目はもうスロープの対岸あたりで、ここでは何をしますか。僕はトップウォーター、はい、ワンズバグ、これからキャストしたいと思います。私の方はバスエネミー 3.5 インチの、ネイルリグ、ネイルは 1.3 グラムです。まあ、この辺本来ならば今ぐらいの時期ちょうどウィードがね結構生えてるんですけど、はい、でも今年は例年に比べて水温が低いせいか、はい、ウィードがまだ全然なくて、へー、そうウィードが生えたら結構それにバスがつくんですけどね。じゃあいつもこの時期にいる場所にいないってことですか。そうですね、この時期にいつも釣れるようなところを、はい、まあ、やってもあまりいい反応がないという、そんな感じです。まあ、ここは狙うとこは割と広範囲にいろんなものが沈んだりしてるんで、はい、なんで広く探って。わかりました。なんかまだ今年はトップウォーターにいまいち反応が良くないかな。あ、そうなんですね、はい、もう6月ってなったら結構そういうのも反応するのかなって思ったんですけど。そうなんですよ、結構割と水温的には適水温というか、はい、まあ、20度ちょっと超えたぐらいなんですけど、はい、スポーニングからまだ回復しきってないのかな。少し移動してきて上流側に行きましたね。はい、ここは、まあ、本流からの流れが巻くような場所になるんですけど、はいはい、ここ結構意外とベイトが溜まりやすいので、はい、そこにバスがいないかということで、はいはい、僕は またトップウォーターで、はい、ジャスティン115、ペンシルベイトですね。ポカーンと出んかな。ここもな、いるときは結構魚いるんやけどな、ちょうどワンドの入り口と、はい、この本流との合流点になるんですけど。結構狙い目の場所ですか。そうですね、なんかこう川がこうカーブしてて、はい、こっちのこのインサイはい、よりはなんかこう水がいい感じにこう巻くのか、結構ベイトが溜まりやすくて。ちょっとルアーを変えますね。ジャックハンマーステルスブレードですね。にトレーラーがバスエネミースティック5インチ。静かやな。静かですね。全然ボイルとかも一個もやってない。まだでも今日ちょっと今のところ風吹いてる方ですね。はい、まだまだ、うん、
もうあの水面が鏡みたいな時、はい、もうあんな時はもうほんまかなり絶望的なんですけど平和や平和すぎる。平和ですね。トップとかだとやっぱり雨降ってたり風吹いてたりの方が出やすいですか？やっぱり出やすい。全然違いますね。ということでちょっとルアーパワーをだいぶ落としてみます。はい、ボーアームヌードル8インチのネコリグ。水中キラッキラってたまに底してるん、はい、それ全部アユですよ。へえ。このスポットにおるのはもうほぼほぼアユ。バスが魚を追ってる感じしないですよね。普通あるんですけど、これ多分もうちょっと時間経ったらもっとピチピチ専用になってくるんで。うわ、風やんできた。本当ですね。うん、ねえ、鏡みたいになりましたね。これが最悪なんですよ、これ。でね、水深が浅いからもう特にバスに感づかれやすいというか、バレバレなんですね。こっちの存在がそこに今見えてますけどね。バスの泳いでるレンジがもうボトムベタベタとか深いんで、結構この水深浅くても、はい、やっぱりこうちょっと上のレンジにちょっとでも興味があればやっぱり水面近く、うん、やっぱり魚も浮いて泳いでるんで、はい、あ、ボイデア。え？おお。わ、あんなとこでもやってるわ。急に何？あ、でもこの周辺、あ、またやってる。わ、わ、出てきた出てきた。今すごい。無理。なんか急に。いや、今ね、多分船の存在見てやめたんですよ。あの距離で気づかれますからね。結構離れてるのに。ベイト追っかけてんのに、あれってなったらやめるみたいな。小さいベイトを追えてるな。お、スクールや。まあまあの数のスクールや。いったか、いったか、いったか。お、いった、いった、いった、くや、くや、くや。え、食わんの。マジで。バスエネミー 3.5 インチのネイルリグ。流れがあるとね、まあ、テールがこう薄いテールがプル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 ってこうなってるんですけど、はい、こう川とかでこう流れが効いてるとその川の流れに乗ってスーッとこういい感じにこうナチュラルに流れていってくれる。そう、ドリフトしていってくれるんで、はい、かなり使えるアイテムです。サンドバーとか背とかああいうところかな。小さいけど一本目、一本目、一本目小さいけど、はい、やった一本目。いたいた。バイトだけはギョーン持っていきましたけど、この魚はどんな感じで来たんですか？ちょうどあのあそこにね、流れの当たるカバーがあるんですけど、はい、まあ、その先端に、バスエネミー 3.5 インチのネイルリグを投げて流れに乗せてスーッと入れていくと釣れました。小さい、かわいい。一匹釣れましたけれども、あの状況というかあの天気は厳しそうですよ、これ。あの鏡のような水面はきついですよね。はい、はい、あの浅いからなおさらね。で、さらも流れが欲しいとこですよね、はい、ちょっと風が欲しいとか。あとあの中でも一応ボイルはポッポッとあるんですけれども、はい、浅くて風がないと、はい、船の砂がバレちまうんですよね。なるほど。難しいですよね。向こうがはっきり我々を認識してしまうと。そういうことですね。でもそんな中でやっぱり一匹は立派なもんですよ、これ。わざりの一匹ですよね。はい、あのワームを流れに乗せて、自然に流れに乗せてアプローチしたわけですよね。はい、まあ、ナチュラルの努力と無駄なアクションをせずに、あくまで自然にという、これとても大事です。もう鏡すぎません、これ。何回も言いますけど、これ鏡すぎませんね。え、あそこにね、はい、ウイダーでしょ。あれの後ろに 4,5 本いてるの分かります？私にはちょっと見えてない。四五本ですか。うん。そう。あ、いた。いた。あんまりアクションつけやんといて。はい。うん。もう流れに任す感じで。
お、いってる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 。あ、今めっちゃええとこまで見えた。見には来るんやけど。うん。あ、いる。一匹いてる。ストップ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 。あ、来た。うん。あ、来た。あ、口開いてる口開いてる。え？けど引っ張ってない。むちゃむちゃ口開くまで行ってマジでどえらいむずいやん。あ、おっ、ああ、もう無理よ。出てこい、ブッシュが出てこない。おるな、一瞬過ぎますね。ね、なんかほんまのたまにしますね。そうですね、突然バーって突然始まる。おっしゃ、来た、おっしゃ、リアクション目、おー、2匹目リアクション。やーやばい、これめっちゃ引くぞ、持ってくあ、めっちゃあかんかんかん、あっちまで頼む、こっち来い、こっち来い、ブッシュあんねん、頼む、取らせてお願い。いきます。おーおーおー、難しいこれまたウィードに巻かれる可能性が、ライン3なんで。よっしゃ、おお、見た、怖いよ。よっしゃー、取ったー、おー、2匹目、難しい難しいってさっきから何回もおっしゃってますけど、どういうところが難しかったですか？やっぱりね、もう全然普通に魚が食わないというか反応しない、うん、全然口を使わないので、はい、もうまあ今無理やり口を使わせる形で、はい、ウィードが生えてて、はい、ウィードの先端に隠して、うん、でバスが近寄ってきた時にパッとこう出す、はい、そのまあリアクションで。うわ、だいぶ技術がいる釣りですね。まあそれぐらいしないと釣れないと私もジグヘッド使ってますけどウィードに隠して出すってちょっとできる自信がそうですね、まあ、はい、あのキャスト精度がね、はい、あの大事になってくるんで、はいはい、あの引き続き頑張ってやってみましょう、はい、頑張ります頑張りましょう。うわ、渋いほんま渋い。ここはね、あのだいぶ流れ早いんで、はいはい、ここは今今日の一番上流側に来てるんですよね。そうですね、もうこの辺は上流域で、はい、もうちょっと行くともうボートが行けるマックスなところです。はい、ほんまに一匹もおらんわ。いないですね。いない、まだ早いんやろな。早いっていうのは時期がですか？時期が、うん、やっぱり水温もね全然、はい、まだ21、2度とかそんなんやから、はい、流れのないところでも別に全然やってられる水温ね。まあこの辺からやっていきます。おー、ええ感じに風吹いてきた。ここも結構あの網がある、ああいう網を狙って。お、おったおったおった、いたいた、投げて。あー、オッケー、うん、いいですか。あー、またウィードでつこうかな。あ、いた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 、いたいた、シェイクシェイクシェイク、シェイク、軽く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 、食ってない食ってない食ってない、食ってない、なれへん、めっちゃ見…あ、見に行ってる、行ってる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 、あ、食った食った食った、おっしゃ、巻いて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 、え、食ってます？え、食ってない、ちょちょちょ、今かかってたんすよ。うそー、ほんまほんまほんま、わからん。じゃ今かかってたかかってた。もう一回もう一回もう一回。そこにおる、はい、そこにおるそこにおるそこにおる。あ、じゃあちょっとじゃあ今食ってた。絶対にバイトが出るってわけじゃないから。そのベイト追っかけて行ってもらったぞ。ああ、やってるやってるやってる。どっかいた。いやでもこう今ちょっと大事にせんとあかんぞ。時間。まだでもあそこいますよ。そこに投げて投げて。
そこにウィードあるじゃないですか。あれの後ろについてるんで、はい、多分2匹ついてる。ああ、いい、めっちゃいい。あ、いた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 。軽くシェイク、軽くシェイク。軽くシェイク。食ってない？食ってない？わかんない。もう今ものすごい猛ダッシュでいったんですよ。今地合いかも。本当に。地合いかも。うん、マジで。風吹いてますしね。うん。あ、もう見てる見てる見てる。ちょんってちょんってやってちょんって。食ってない？今多分平打ったっすよ。え？振った打った多分。今横になってキラーンって やってましょう。うわあ。お、ヌードルいくか。くえ。お。くえ。くえ。食わんの。あ、来た。おっしゃ、ヌードル来た。来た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 。あ、やばいやばい。あかんかん。あかんかんかん。これ切られる。これ切られる。やばい、あかんわあかんわ。これちょっとね、ちょっとここかなりそっちに流れていくんで、あのだいぶバックバック、ちょっとそっち回しますね。え、ついてきてる。うん、いっぱいついてきてる。ちょっと待って待って待って、あかんあかん、頼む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 。あー、やばいやばい。切れる切れる。もうちょい。じゃカバー見つけた一発で走るんで。お。よし。あ取ったー。やったー。やった。これあの1回目ダメだった。1回目ダメだったやつで、私も投げてダメで、ダメで3度目の正直。そう、でもかなり見られてましたからね。おー、ヌードル釣れた釣れた。8インチで、8インチネコリグで来ました。なかなか渋いと言いながらもう3匹釣ってますね。いやー、でも渋いですよ。渋いには変わりないですけど、はい、なんとかアプローチの仕方を工夫して、はい、ナイスバスです。さすがです。あとはエミコちゃんに釣ってもらわんと。ほんまにですね。だけどこの辺ちょっとポツポツいますね。チャンスはあるはずなんだけど。うわ、食わん。あ、そっち来た。いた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 。ちょっと落とし、軽くし、はい、ラインあんまり張らんとし。はい、ほんまにラインを軽く揺する程度。あ、めっちゃ見てるめっちゃ見てるめっちゃ見てる。うわー、惜しい。あー、惜しいな。見えたのに。今めちゃめちゃ見てましたけどね。やっぱり渋い。今日朝から渋い何回言うてんのって言われて。本当ですね。もうタイミング一瞬やったんかな。あの時だけ、あの時だけ、まさかのそんな一瞬なって考えたら、あのほんまのちょっとのタイミング恐ろしいでしょ。もうあれを逃すとほんまに。みこちゃんに釣らしてあげたかったんですけどね。ほんまに難しい。お疲れ様でした。お疲れ様でした。いや、朝から渋い渋いと言っていた一日でしたが、どうでしたか今日は。いや、もうめちゃくちゃ渋かったと思います、はい、もうね、とにかく朝から風がなくて、うん、まあカレントも弱いし、うん、でおまけにこの田んぼの、濁りが入って、もうなんか多分コンディション的にはまあまあ最悪な方だったかなと思います。はい、いやでもそんな中でもさすが福島さんは3匹釣ってて、はい、やけどね、はい、あの1回あのバイト、はい、ね、口を使わせたやつ、うん、あれは取っておきたかったですね。あれかなりいいサイズだったんで、はい、もう次こそは絶対リベンジしたいので、うん、また次回もご指導お願いします。いい、こちらこそよろしくお願いします。頑張りましょう、はい、今日は一日ありがとうございました。ありがとうございました。まあ、今回本当に超厳しい中でですよ、見事なサイズをゲット。これやっぱさすがにスーパーロコですね。これは
引き出しの多さを見せてくれましたよね。そうですよね、はい、では今回のヒットルアーのご紹介、まずはこちらですね、バセルミ 2.9 インチと 3.5 インチです。はい、小刻みに揺れながら水泳姿勢で垂直ボールして、なおかつ極ステールの微振動がバスにアピールする新しいタイプのコーヒージュースティックベースですね。はい、そしてまたまた大活躍しました私の大のお気に入りです、こちらですね、ボーアームヌードル8インチです。はい、最近ヒットで大活躍ですよね。はい、もともとロングアームはバスを寄せる力があるんですが、はい、ボディを極細にしたことで警戒心が強いバスにも口を使わせてしまう、すごいアームですよね。本当ですね。で今回私驚きましたのは、何と申し上げましてもね、このウィードにワームを隠してバスが来た瞬間にハッとこう放つ、こんなことはなかなかできませんよ。これキャスト精度が、ね、高くないと、ね、できない技ですよね。そうですね、はい、偶然ウィードに引っかかるってことあるんですけど、はい、そこを狙ってるわけですから、そうするとちょっと今回そういう厳しい中で恵美子ちゃんにはハードルが高かったかなという感じがしますね。もうスーパーロックは大工ですからね、はい、恵美子ちゃんには厳しいですね。でもこう、はい、ずっとこうワームが落ちていって、そこにバスがこの何とも言えんこの緊張感はね、本当に楽しいんですけども、ね、はい、もっともっと勉強してもらってね、これから楽しいです。さて今回のポイントですが、渋い時こそキャスト精度が重要ということですね。そうですね、活性が高い時はそこまで精度高いキャストはしなくても食ってくれることはあるんですが、はい、難しい時は精度の高いキャストで丁寧にアプローチしないと食ってくれないことが多いですよね。はい、でも精度が高いだけではダメでしょうね。これそうですね、そのキャストでどこを狙うか、どこにルアーを落とすかが重要になってきますよね。これは経験値を上げないとなかなか難しいですけどね。経験値を上げないとダメですね、やっぱり。わかりました、どんどん皆さん釣りに行きましょう。工夫して、はい、ナイスバスです。やはり地元ですよ、一つのフィールドでずっともう何度も通い込んでる方はもうなんていうか、もう知識と知恵と手数が違いますね、本当ね。まさにフィールドの経験値が高いということですよね。はい、さすがですね。どんどん通い込んでいきましょうね、はい、さあそういうところで来週は水木ちゃんでございます、村上春樹さんとなんと愛媛県のリザーバーでおかっぱりで弾丸と聞いております。村上さんの久しぶりのバスですか。はい、おかっぱりの村上さんを見たいですよね。見たいですね、はい、もういろんなアイデアありますし、おかっぱりをやる方はぜひとも見てほしい。そういうところで来週まで、はい、さようなら。今日は私が待つタイプですね。あ、来ました。 おはようございます。おはよう、ブラックオリアン。おお、本当だ。よっしゃ、来た、やった、来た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 、当たった。おお、よし、よっしゃ。おお。